平成12年9月、東海豪雨発生。名古屋の総雨量は567ミリを記録し、観測史上最大の降雨となった。庄内川では堤防を越えて水があふれ、新川では堤防が決壊した。もしも庄内川が決壊したら、気候変動による水災害リスクの増大が懸念されています。命を守る行動を。